この子が毎日食べるものだから、私たちは超加工されたお肉を与えたくありませんでした。ペットフードには肉そのものだけでなく、肉を加工して作ったミールという原料があります。肉を加熱処理して水分や脂肪を取り除き、飼料用の原料として作られるのがミールです。安全かどうかだけではなく、毎日食べる肉として私たちは加工して原料化されたものより素材そのものを選びたい。毎日食べるものだから、できるだけ素材そのものを。ヒセナトラウズはそこから食事を考えてい